スプレーアートエレンのブレちゃんとヨメちゃんです。おはようございます。おはようございます。はい、リクエストが来ました。はい、なんかさ、今鬼滅のいろいろ作ってるじゃない。派手派手まだ書いてないんだけど、書いてない、書いてほしいっていうリクエストが来ました。ベロちゃんは擬音語とかね、苦手だよね。擬音語って何？擬音語って何？シトシトとか、シトシクシクとか。じゃあ、はい、ベロちゃんもです。派手派手の反対語は？デハデハ。いや違う、それは違う。反対から読んでなくて、反対語は？わからない。派手派手の反対は、ジミジミ。ジミジミ？ジミジミです。薄井天元さん。え、それは派手派手の名前の？それともジミジミの名前？ジミジミ、白黒でいっていきたいと思います。みんなが見たことないやつ、わかる？見たことがないやつね。これを白黒でやったらね、多分めっちゃかっこよくなると思うんだよね。うん、めっちゃ派手派手になるよ。あ、すごい、もういい、もういい。珍しいね。何が？だってさ、ヨヘイいつもなんかいろんな色を使うでしょ。そうだよ。カラフルのが好きだよね、多分。そうだね。でもね、今はね、本当に疲れが溜まってね。白黒にしか手が出さない。うん、白黒なら見て、別にサボってるわけじゃない。白黒シルバーでなんとかなっちゃう。だから3色でいきましょう。3色で、3色でね。うん、うわー、かっこいい。いやでもこれ結構むずいかも。なんかいろんな色がある人だから、うん、その中で白黒にするのって。そうだね。うん、こうシルバーでもさ、ちょっと黒を入れるとさ、あ、そのシルバーの中でもいろんなシルバーが、いろんな色を作る。ここ同じシルバーでしょ、ちょっと違うでしょ。うん、違う。ゴールドだよ、ここ。いや、めっちゃシルバーじゃない。めっちゃシルバーで、で、ここで白とシルバーと黒のグラデーションをちょっと作れば、おー、いいんじゃない？おー、どう？なんかいい感じだと思う。いや、マジでね、ここ赤じゃん。うん、ちょっと待ってよ、だいぶ難しいぞ。で、次、青じゃん。え？大丈夫これ？うん？ねえ、またシルバー、ちょっと薄い感じで、で、ここで濃いめ、濃いめ、うん、かっこいい。これが一枚です。完成？完成。わー。で、思ったのは、うん、やっぱりカラーもつけたくない？ちょっとさ、あ、比べ？そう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 。色合ってた方が綺麗なのか。カラー入れたらさ、どうなるのかな。カラー入れたらね、かっこいいと思う。でも、なんか白黒は特別じゃん。なに？特別だよね。なんで？え、白黒だから。なんで？え、漫画っぽい。あ、そうか、漫画は色がないから白黒と。うん。あ、そういうことね。おいしょ。さっき入れたかったゴールドがここに今入る。やったー。
やったね。でゴールドもいろんな種類があるんだけど、うん、これはねこのゴールドは、うん、あんま好きじゃないゴールド。でもう一個のねゴールドなんだけど、そっちめちゃめちゃ色が綺麗。ちょっとね暗いゴールド。暗いゴールド。でもう一個の方はマジでね、何これみたいな。今それはないの。え？それはないの。ないんだよ今。違うよね。やっぱ違う。なんか夢を見た。その夢で、その夢の中で傭兵が、うん、あの この人を白黒で描いた。夢を見たの？夢を見た。うん、ただその目の周りの待って待って待って。怖いな。ベロちゃん喋ってると怖いな。なんで？ネタバラしそうで。なんで？しない？しないよ。あ、そう。夢で目の周りが何？目の周りのあれ赤い部分じゃん。うん、今、うん、プレイしたやつ、うん。白黒で描いて、うん、その赤だけを赤をつけた。わかるかな？白黒だけど目の周りだけは赤。あ、こっちで、ま、あ、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。今、あれ夢じゃなかったっけ、なんか夢だったっけ、はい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 、あ、そういうことね、うん、はい、から完成。完成、はい、わー、でもどっちもかっこいいけど、どう、あー、どっちもかっこいいけど、やっぱ色の方がね。で、ベロちゃんはここを赤にしろって言ってんの？面とか。いや、白じゃないけど、下って。夢の中で、うん、ベロちゃんは夢の中で本当に嘘、冗談、寝た？え、本当だよ、本当。本当に夢見たの？本当だよ。ってことは、じゃあベロちゃんの夢を正夢にするのが僕の仕事ですよね、うん、すごいな。ってことは、じゃあみんな見たいよね、白黒バージョン、カラーバージョン、うん、そしてポイントだけ色入れ、うん、ポイントだけね、うん、終わった。そう、どう違う？あー、どうだろう、もう全部かっこいい。はい、ということで皆さんは1番、2番、3番、まずフルカラー、ミックス、白黒、どっちがいいですか？コメント欄で教えてね。ということで、楽しいと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。はい、アディオス、アミゴス、アイアー、アディオス。